鉱山に行きました。生駒の宝山寺です。ここはね、はい、うん、願いが叶うところです。あ、願いを叶えてくれる神社、ね、お寺でした。まあ、目の前にお墓が、霊場がある、映っているのはですね、大道芸人の石田拓海でございます。あの、変なこと言ったらショーン・ケイって呼ぶぞって言っているところです。こんなん流してええんかな。まあ、また後で、ごまし奈良時代おうちらにちょうどいいかもしれないですね、うん。本尊不動明ですね、はい、うん、秘仏が、はい、昇天さん、換気店、うん、別名象の頭の観音さんです。なるほど、じゃあちょっと行ってみましょう、うん、はい、上まで上がってまいりました。下の方でね、ちょっとお参りをして、ここに本堂ですね、入ってまいりましたよ。すごい、こんな感じですね。今先に石田君が歩いてましたけど、そこにあります。ちょっと後で僕の方も撮ってもらいます。この画面我々じゃん。いいじゃん。画面のそのままとか落ち。ああ、心を表してるようで。え？何も言えない。我々も。ダメ。何も言えない。気持ちいい。宝山寺。こちらの、はい。こちら側が不動明王様で、あちらが。観気店、願いを叶えてくださるご利益が多いという方ですね。パワースポットですね。はい、そうです。原点に戻る場所。はい。はい、あ、じゃあ、おいらはちょっとじゃあ不動明王さんだからちょっと。はい。信号みたいな。まあどんな感じでやってるかっていうのをね、見てもらえたらいいかなと思います。場所変わったんだ。探し中です。また後で。先ほど金運アップのところにお参りした後ですね。はい。欲望運アップです。欲望アップですか。なるほど。煩悩運アップのところですね。素晴らしいですね。そのネーミングが素晴らしい。真正面では撮影ができないんで、遠くから。ああ、すごいですね、あれ。もうこっちの方はもう今、立ち入り禁止なので、すごいね、はい。高い層の修行の場となってました。はあ。高い層高い層今、スラッと流しそうになったけど。いやいやいや、素晴らしいですね。ごめんなさいね、手ぶれがひどくて、あ、こっから見てもすごいね。はい、いやー、参りやすいんですよ。こっからもっともっと上に上がればもっと景色が良くて、まだ見えないですよね、特には見えないですよね。何どうだろうかな。素晴らしい。いやー、まだ半分も来てないそうです。夜勤明けの石田君、大丈夫でしょうか。大丈夫です。ちなみに、毎年秋頃には宝山寺万灯会って言って、今月不動産がスポンサーの大豪華な祭りなんですが、その祭りがある間は、このお寺のところ
あっちの方に住んでいくのよ。はい。へえ。風速がもう、数千。すごい。うん。灯籠もならない。それはそれはとてもあの大音がで、静かな強さ、力強さがある。この水がある。はい。手ぶれがひどいな俺ね。まあこういうところだからしょうがないかもしれないけど。ちなみに上に行ったらもっともっといいですよ。奥の院まで来たら本当に一番いいよ。はい。はい。上まで登ってまいりました。ここが本当に一番上なのかわかりませんが。雰囲気でしょうか。そして石田くんお参りします。石田と行く宝山寺みたいな感じになってますね。はい、いう景色も良くて、あ、ちなみにあのここ生駒さんのあの、はい、別名奈良のなんだっけ、マチュピチュほど遠いけどね。あ、違う、天空の城だ。絶対もっとほどとくなってるよね。なるほど。うん、まあそれも年に1回あるかないかぐらいなんやけれども、天候条件が揃えばあの、奈良市内が見れると。が雲、おお、さっき通った見晴らしのいいところからその雨の、まるで周囲の雲の上に浮いてる感じの景色が見れるそうです。なるほどね。なかなか我々はまだまだ雲の下にいるっていうことですからね。まだ雲の上までは届かないと。まあ、ね、まあ、現世で浮いたいのも浮いたいのも何を悟ってんねやろね、この人ね。もうそろそろショーン K って言っていいかな。まあ、そう。聞こえないよ。いう景色も良くて、あ、ちなみにあのここ生駒さんのあの、はい、別名奈良のなんだっけ、マチュピチュ。ほど遠いけどね。あ、違う、天空の城だ。絶対もっとほど遠くなってるよね。揃えばあの、奈良市内が見れると。奈良市内が雲、おお、さっき通った見晴らしのいいところからその雨の雲の上に浮いてる感じの景色が見れるそうです。なるほどね。なかなか我々はまだまだ雲の下にいるっていうことですからね。まだ雲の上までは届かないと。まあ、ね、まあ、現世で浮いたいのも浮いたいのも浮いたいのもんだけど。何を悟ってんねやろね、この人ね。もうそろそろショーン K って言っていいかな。まあ、そう。聞こえないよ。石田さん、なんかちょっと道それたんですけど。ああ、とりあえず宝山寺のお参りはもう終わったんだけど、あの、ですが、はい、こっちはちょっと知る人を知る、はい、というか、知らない人は来たことがないような。なんでしょう。お、これは、はい、モノレールじゃないですか。モノレールです。生駒名物、バンバンモノレールが。モノレールというか、ロープウェイか。ロープウェイだ。惹かれることもできるルートです。こら何を言ってはるん。あー、ロープウェイ。これあ、これ駅か。うん、眺め。うん。うわ、急やわー。めっちゃ急やわー。そして眺めが最高じゃないですか、お兄さん。条件が揃えば、ここからでも、あの、この奈良市内が雲だらけ。
天空の城にいてるような気分になるっていうロケーションがあるらしいです。これですか。こっちからこう見たらもっとわかるかな。よいしょよいしょ、わかるかな。これ生駒やね。でもね、生駒市やね。その向こうか、奈良はね。ねえ、そして奥が、まあ、郡山になるかな。郡山天理。あれ、奈良はどこに行った。奈良もうちょっとこっち。こっちなんや。あっち、あっちなん。どっちやねん。右に左にもう、うさんくさいな、もう。そうなんです。自分で言いやがった、ほんま。何の滝？岩間の滝か。岩屋。うん。そこに向かっている途中でございますけど、またガラッと変わりましたね、景色がね。空気が違うのよね。やっぱりあの溝の神様というかお滝があるんで、なんかちょっと清らかな感じがします。うん。お、なんか見えてきましたね。おいしょ。ここですか。はい。ああ、さすが。ここから。眺めるとどうなんでしょうね。ちょっと見やってはいけないんで、それこっからしか見えませんが、ここはあなたは撃たれたことは？いやいや、さすがにまだまだ棒が深すぎてありませんが、ちょっと雨が降ってきましたけども、いやいいですね。これね、元はあの麓の方にあったんですが、あ、そうなの、はい、こっちに移築されました。鳥居が、うん、大鳥居。でかいよね。うん、でかいよ。で、でこっちはさっきのね、思って鳥居のとこ行きましょうか。鳥居、登るよりも降りる時の景色はもうさらに、降りきりませんけどね。ここに車があるから。うん、まあ絵を撮るだけにしてますが、一別の価値はいいですよ。ここは自転車に登ってきてる人もね。おいら、僕が奉納させてもらってた祭りのある期間中は両サイドにあの LED の照明を高張って、うん、で、この大鳥居が、うん、赤やら緑やらピンクやら、それはもうサイケデリックな。おー、で、その下の通りは全部灯籠、ろうそく。かなり神秘的な、うん、LED ってそれができるからいいよね。あー、いい感じ、いい感じ、いい感じ。そのね、景色がある中で火を使っての奉納させてもらうんだけどね。ね、ファイヤー、ファイヤーマンですからね。うん。自分の地元でそういう風なことに携われる。またね、あの、石田区の Facebook の URL も貼っときますんでね。あー、いいですね。いいですね、これ。わかるかな？見えるかな、みんな。ちょっと向こうの方まで行かないけど、ちょっとこの辺で、わかるかな、見えるかな、ほら、見えるか、見えた、あそこが。まあまあ、ホームページ、あ、そうそう、ウェブの方でも、宝山寺万灯絵でくぐってもってたら、まだ、この映像と。こんな景色ですね。この景色に、祭りの時の様子がわかるような映像が出てきたりします。よかったらご参照を。ここ、これが、でかいでしょ今、真上に来てます。鳥居ですよ。ねえ、石田くん190センチなんだけどもね。ごめん、嘘ついた。なんかなったら3メートルぐらいになるらしいですが、これは本当です。ショーンじゃないから。終始そこで終わりますか。すごい。はい。ね。駒の宝山寺いかがでしたでしょうか。石田と行く宝山寺、途中から主人公が変わってしまいましたけども、ずっと僕はカメラを回してたような感じですが、
いや、なかなかいいパワースポットですね。はい、奈良に来られた時は、特に駒に来られた時は宝山寺、まあ登るの大変だと言ってロープウェイがありますから、来てもらえたらと思います。はい、以上中村がお伝えいたしました。また、来週石田君が、次はですね、登ってはいけない富士山とかそういうところかもしれません。そんなん言ったら怒られるわ。嘘です。ごめんなさい、やってはいけない火遊びとかね、そういうことでね、いやー多分炎上するね、気をつけましょう皆さん。それでは大人の火遊び、また来週。来週撮れました。はい、はい。